今度ご登壇いただきます先生は田村良一先生です。新エネルギー研究家、回路型のアダムスモーターを試作し永久期間が可能か、ということにチャレンジしておられます。それではご準備の方はよろしいですね。はい、皆様、タイトルは現代物理学の盲点と UFO フリーエネルギーということでよろしくお願いします。あ、皆さん、こんにちは。私も、仕事を辞めてから、ずっと長年高校で物理を教えてきたわけですけども、退職後5年ちょっとですね、何かできるんじゃないかということで、このフリーエネルギーとかですね、いろいろ本を買ってきて、実験して試してきてるわけですけども、考えてたほど、名前優しいことではないので、ね、そう簡単に1年や2年で生きていけるっていうのは資本ではないようです。いつか、そういうものを、できることを期待しながら今研究している最中だということです。それでちょっと表題が違ってしまったんですけど、ちょっとアダムスモーターこの間も来たんですけど、その周りに発電機をくっつけたりした。重くなっちゃってちょっと階段の上り下りが大変なんで、今日は持ってこなかったんですけども、その代わりにちょっと最近作った、DCAC インバーター、要するに直流をこういう100ボルト直して家庭用の電気全部使えるっていう、これ計画停電以来盛んに作り出したんですけども、要するにこういうもので入力量の出力が増えるような装置ができれば、それはフリーエネ装置ですから、何らかの工夫をその間に入れればなんとかなるんじゃないかなと私も思ったんですけど、研究途上というんです。で、それで今日の内容ですけども、この2枚のプリントに、書いておきましたけども、どういう話をするかというですね、現代物理学の盲点ということで、要するに我々は明治以来、あるいはヨーロッパではもうちょっと前ですけど、17世紀頃から始まった西洋物理科学文明ですね、これを取り入れて、これは最高のものということで、一生懸命取り入れて真似してやってきたわけですけども、大体20世紀半ばぐらいに量子論だとか、いろんなものが出来上がって、もう完成したかとごとく見えるんですけども、果たしてそれだけ完璧なものができてるのかどうか、その辺のところを私も元々疑ってたわけですけども、それで最近ですけども、これコロンボスの電磁ギアっていう本が、これネットで買ったんで本屋さんにあまり売ってないと思うんですけども、宇佐美保っていう人が書いた本なんですけども、これはこの方は東工大の修士課程出身で、日立自治政策所にしばらくいらっしゃったんですけども、そのうち何かちょっと変わったことで、オペラ歌手を目指してイタリアに行って声楽のですね、練習をしてたという、変わった方なんですけども、それでその会社の上司が、退職後大学の明星大学ですね、そちらの工学部の教授になりまして、でそういうことではもったいないと、この若者が非常に優秀だからということで、その明星大の研究室に引き戻したんですね。でそこで何年間か研究した成果が、この本として出版されているわけです。でどういうことが書いてあるかというと、分かりやすくそこに図解してありますけども、その上の方にあるんですね、プラスとマイナスの間に抵抗を1、2、3、4個挟んで電流を流したわけですね。で我々の科学常識からすれば、電流が流れてくる順番は1、2、3、4というふうに流れてくると、だいたいプラスからマイナス流れることになってますから、でそうなるはずだと思ったんですけども、現実に、作動プローブっていう、私は使ったことないですけども、プローブというのはですね、オシロスコープにつないで電圧を測る装置なんですけども、それで測ってみたところが、この
実際の測定結果はこの右側の写真にありますけども、1番2番は1番上から1番2番3番4番の波動が到達した、あ、一番上は電源の波動ですから一番上は関係ないですけど、2番目3番目4番目5番目ですね、これが到達時間ですね。それで見ていくと不思議なことに、この4番目の戻ってくる方の抵抗の方が2番3番の抵抗より先に電圧が電流が到達しているんですね。それでどういうことになるかというと、電流がプラスからマイナス流れるんじゃなくてプラスマイナス両極から同時に出ていくと、そういうふうに考えたわけです。ですから2種類の違った種類の粒子というか流れですね、同時に出ていくと、で端まで行くと反射して帰ってくると、これが電流の流れだというふうに、まあ、書いてあるわけですね。でそれでこれは非常に高い周波数でやってますので、まあ、これだけの差が出るわけですけども、まあ、昔のファラデーさんがいたような時代にはそういうものはなかったですから、それは測れなかったんだと思いますけども、何百メガヘルツとかそういう単位で測るとこういう差が出てくると分かったんですね。それで、これは進行していくスピードも測れますので、見たところが、20センチ毎ナノ秒、普通の単位でいうと20万キロ毎秒ですね、20万キロ毎秒ですから、これはほとんど光と同じ速さです。ということは電流の流れっていうのは要するに、電磁波だと、他にそんなに速く移動するものはありませんので、電流の流れは電磁波だということになりまして、それもこの方は電磁子という細かい粒子があって、それが集団で流れていくと、でプラスとマイナス側から、まあ、2種類の電磁子が流れていくと、そういうふうに、書いてあるわけです。でそうなると、もともと電流は電子の流れだということで、電磁気学が作られてますから、その話は全部狂ってしまうんですね、崩壊してしまう。で確かに電子は動きますけど、これは風が吹いた時に草がなびくのと同じで、その場の電子が多少移動していくっていうだけで、電子の流れが電流を作ってるわけじゃないということが、分かったと、まあ、いうような話ですね。というわけで全く違う方程式をこの方が作って、まあ、やってるようですけど、まだ、まあ、最近の話なんでこれからが楽しいんですけども、それからそれは電気の話ですけれども、で次にですね、じゃあ力学の方は大丈夫なのかというとですね、これはNHK の東高ドゥーガテレビやってますけども、そこで放映されたやつで、これ町工場の、まあ、そこそこ優秀な町工場だと思うんですけども、そこで作られたもので、そのアーム状のスイング式の機構ですね、これをうまく形を設計してやるとですね、一回動かすとこれがずーっと動いてるんですね。上上がったり下がったりで、止まるかと思うと下の方が回転して始めて、また上に上がっていくと、1時間経っても2時間経ってもずーっと動いてる。こうなるとちょっと、既存の力学では説明できないと、まあ、いうことになってくるわけです。で、2枚目に行きますけども、まあ、力学の原理いろいろありますけど、まあ、私もずっと何十年か学校で教えてたわけですけども、まあ、有名な仕事の原理というのがあって、まあ、どんな装置を使って滑車だとかテコを使ってやってもその力は少なくなるけど仕事は同じなんだと、まあ、そういうのが、有名な仕事の原理なんですけども、しかし現実問題、1キロ先の駅までテコテコ歩いていくのと自転車で去っていくの、どっちが楽かっていうか、自転車の方がはるかに楽ですね。というわけで、
どうかおかしいんじゃないか、仕事の現地自体もちょっとおかしいんじゃないか、私もずっと思ったんですけども、でそもそも仕事というものが力かける距離であるということを定義して力学を成り立ったんですけども、その定義がもともとおかしいんじゃないかと私はそう思ってます。まあ、ネット上ですって言ってる人もいっぱいいますけども、ですから、まあ、今まで百数十年間築かれてきたこの現代科学ですね、ちょっと疑問であるという感じが私は持ってます。でそういうとですね、実際にコンピューター動いてる、テレビも配信も動いてる、月ロケットは飛んでる、これは素晴らしいだろうね、これは間違ってるわけないと、で思う方もいらっしゃるかもしれませんけども、実際にさっきから出てる UFO ですね、外宇宙から飛んでくる宇宙人たちが操縦する装置、あるいは彼らが持っている技術ですね、それを目の当たりにしたらばですね、そういう考えはあっという間に消えてなくなるぞ、まあ、いう話ですね。それで、現代文明はですね、作れば作るほど日本の空気や水が悪くなるという非常に悪い面を持っていまして、その結果として環境が非常に悪化していると。で先週から始まったスペースシップアースですね、 NHK でやってますけど、私もこの間第1回見ましたけど、非常に内容がいいということで、まあ、来週もあるようですけども、その一部を写真でこう撮ってやるんですけど、要するに CO2 の話ばっかり世の中の人はしてますけど、それよりもですね、氷が溶けてその下の層から出てくるメタンガスですね、これの方がはるかに温室効果が高いということで、これはアメリカの会社ですけども、温室効果が CO2 の20倍以上ということで、これ今大量に北極の方から出てるんですね、まあこの近辺からも出てますけど、これを注意しなくてはいけない。で、ヨルダン・ランダースとかいうですね、この学者はですね、このテレビの中で、地球はもう維持すること不可能な状況に陥っていると、まあ、そこまで言っている方もいらっしゃるというですね。それからアジア地域の CO2 濃度、それからインドですね、何が違うかというと、日本とか中国、赤い色が高い濃度、CO2 濃度、高いところですけども、なぜかインドはあんまり、相当今、工業発展してるのに、緑色になってる。なぜかというと、大森林地帯があるために、CO2 が吸収されてしまって、そんなに大きな二酸化炭素が出てないということで、日本と中国とは、あたりとはだいぶ、状況が違うというかね、まあ、そういうわけで大きく、まあ、文明の方向を転換していかないと、まあ、とんでもないことになるんじゃないかと私はそう思っています。まあ、いうわけで、まあ、フリーエネルギーなんてのは空間からエネルギーを取るということですから、全く公害出さないということで、非常にそういう環境に優しい優れた装置だということで、まあ何十年前から研究している方がいらっしゃるわけですけども、なかなか世に出てこない、まあ、それを潰されていると、秘密組織によって潰されているというふうな話もありますけど、まあ、いずれにしても、それが、まあ、テスラさんをはじめとして完成したという人はいるんですけども、なぜか出てこないと、そういう状況が無駄に続いています。それでですね、これ映ったやつはですね、ですから一方向、だから電線が1本だけでもさっきの話からすると流れるということですから、いや本当に流れるかどうかということでちょっとやってみますけども、9ボルト4個で36ボルトの電池ですけども、これずっと1本でこうつながってますから、で緑のやつはこれアンテナ代わりに使ってるんですね。でこれ LED ライトがついてますけども、
風鈴スイッチを入れるとですね、普通だったら1本だから流れないのが普通ですけども、お分かりになると思いますけれども、電線1本でも電流が流れていると、いう証拠になるんですね。あとこちらはですね、最近いろいろ改良して、ボイルの前、DC、AC、インバーター、前も持ってきましたけど、だいぶ進歩してきまして、100ワット以上の電力で十分起こると、ただ小さなバッテリーしか持ってこなかったんで、そんなに大きな電気はつけられませんけども、でこれ40ワットの蛍光灯型の電球ですね。100ワットぐらいの明るさがあるということで、つないはつけない。それでもっと大きいカーバッテリーでやると、大型のテレビとか、あるいは電気ドリルですね、160ワットぐらいの電光ドリルも次第動かして穴を開けることができるということで、なかなか効率のいい装置だと、いうことで、そちらももうちょっといいから研究しようと。で最後に一言というかですね、最近出版された本ですね、ケネディ暗殺の真犯人と UFO アポロ疑惑ですね。これ小川健二さんって、これ何回か応援されたフリーのディレクターの方ですけども、その方が要するにケネディが暗殺された日に、講演をやる予定だったんですね。その時の講演の原稿がポケットの中に入ってて、それを地元の新聞社でその時流してるんですね。でそのコピーを持ってる人がいて、それをもらってきて取材した結果が、その原稿の内容が全て分かったということで、その内容がそこに書いてあります。先ほどもどなたかおっしゃっておりましたけども、ちょっとだけ読みますけども、アメリカ国民並びに全世界の皆さん、私たちは新しい時代に旅に向かおうとしています。人類の幼年期が終わり、別の新たな段階に人類は入ろうとしています。世界の皆さん、私たちは宇宙で孤独でいるわけではありません。1947年にアメリカ軍がニューメキシコの砂漠地帯で正体不明飛行物体の残骸を回収しました。その後、科学的な調査によってこの飛行物体は地球からはるかに離れた外宇宙から飛来したことが明らかになりました。その時以来、アメリカ政府はその飛行船に乗船していた生命体とコンタクトを続けています。大統領として私は皆さんにお約束します。彼ら地球界中生命はですね、地球人類に害を与えることは決してありません。彼らは人類の敵ではなく友人であると私たちは結論しています。地球人類と地球外生命体は共に力を合わせてより良い世界を創造していくことになるのですと、その後続くんですけど、非常に素晴らしい内容の演説を用意してあったので、これが世界に発表されなかったのは非常に回数外層の残念でして、それは流れていますね。世界の世の中全く違った状況になってたというふうに思います。暗殺されたことは非常に残念なことだということで、今日お話をしていただきます。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。今最後におっしゃったように、興味ある方はどうぞそのご本能をもう一度ちょっと、はい、その
の興味ある方はぜひ読んでくださいというか、はい、あのもっと納得すると思います。そして残念、確かに本当にケネディさんが暗殺されたのは残念で、きっと50年前そこでは言うには私たちの意識があまりにも幼かったために、あの何らかのいろんな圧力やいろんなパワーでもってそのようになってしまったけど、その、あのストップしてしまった発展を今これからがあの私たちにようやく時が来たよということで、あのこれからいろいろなものが始まるのかもしれませんね。本当にあのありがとうございます。素敵なお話をありがとうございました。